旅と日々っていう作品がすごく大好きで、初めて試写で見た時からこの映画に恋に落ちてしまったみたいに、エンドロールで自分の名前が出てきた時すごく嬉しかったです。とにかく自分のフィルモグラフィーにこの映画が残ってよかったなっていうぐらい、一観客としても好きな作品です。何が素晴らしかったかっていうと、自然がたくさん映ってて、自然の美しさとか怖さとか寂しさとか、そういうものをすごく誠実に撮っている。監督の意図することはあるんだけど、絶対嘘はつかないような感じがして、映ってる俳優もそうだし、映ってる景色もそうだし、一切そこにあるものに嘘をつかせないで作りきった映画っていう感じが後から考えるとして、そこがすごく多分気に入ったんだと思います。